7月14日水曜日です。今10時20分です。今から釣りを始めます。竿は61です。ラインは 0.65、2メーターぐらいですね。で、目印が3個、重り6号1個です。針はヤマメアマゴ一番ひねり 6.5 です。で、今日の餌は去年の秋に捕まえたイタドリムシです。冷蔵庫で保管してました。今日はこれでやります。はい、それではやってみます。手前の水の回ってるとこ行きます。はい、行きました。ヤマメです。こういうとこ探してます。ほら、ヤマメです。流れと流れの間行きます。はい、来ました。ヤマメです。流れの向こう側の浅いとこ行きます。はい、来ました。ちっちゃいです。何です。浅いな。右側行きます。はい、来ました。はい、ヤマメです。はい、来ました。ヤマメです。
流れの手前側行ってみます。はい、行きました。早い。ダメです。真ん中行きます。はい、行きました。ダメです。石のところ行きます。はい、行きました。ダメです。一応は行ってみます。はい、行きました。見てた。仕事行きます。岩永釣れてきました。お願いです。みんな行き。手前側行きます。目印に出ましたね。はい、決めた。ダメです。もう少し上流行きます。流れの左側へ。はい、行きました。ダメです。左側行きます。
言いました。これです。今1時50分を過ぎたところです。今日はこれで終わりにします。